7月2日土曜日午後4時55分一応5時からこの K-POP ワールドフェスティバルステージショーが始まりますけど、一応開演時間5分前になっております。一応前の見えるね柵まで行ったんですけど、あそこからはねビデオダメだって言うんですよね。ビデオはそれで離れた場所だったらいいそうなんですけど、あそこの柵のそばまで行ったらビデオは撮れないです。一応セキュリティの人がいますからね、張り紙もあります。ビデオとかカメラダメだって。2階に上がればいいって言ってましたけど、ここは後ろの方なんでね大丈夫だと思いますけど、あと3分で一応予定の5時の開演時間になりますけど、多分20分か30分はね遅れると思いますよ。今日の空模様はこんな感じですね。今日はねライトアップされるんでね超綺麗に撮れると思いますけど、ライトがあんまり明るいとこれビデオはねよく映んないんですよね。逆にね日中の太陽の光だったらいいんですけど、全然まだ開演あと1、2分前。フライデーも今日は外人さんいませんね。ここになんかね、ギャルがいる。さあ、予定のあと1分で5時になりますけど、もうカウントダウン始まってもいい頃なんですけどね。一応5時から夜の9時までショーがあるんで、6、7、8、4時間多分ぶっ続けてやると思いますよ。4時間これビデオは撮れませんけどね。一応スピーチとかはカットします。もうちょうど5時になりましたけど、ちょうどタイムオンタイムになりました。全然アナウンスもスピーチもないですね。時間になったのに全然ないです。何にも多分あと2、30分はねスタートするまで遅れると思いますけど、全然まだまだ始まりません。この前のステージショーもねなかなか時間で始まらないんでね、3回も撮り直しました。なかなか始まんないんでね、全然スピーチも何もないから分かりません。これ何が始まるんだか。全然まだまだですね。もう4分半もロスしちゃいましたけど、止めますね。一応ショーが始まってからまた撮り直しますね。これではね全然
ショーが見えませんからね、全然。多分あと15分か20分はかかると思いますね。はい、じゃあ一旦終わります。